だ。その数日後、いとこの優子も死んだ。地球のどこかで毎日行われている殺人自殺、それに災害によるし、いたたまれない気持ちがいっぱいだ。神様仏様なんとかしてくれ。だけどそんな理由じゃなくても、近しい人の死は答える。本当はほとんどの死が自分とは無関係。おえ、誰かが死んだ、知らん顔して、ただただ毎日が過ぎてゆく。当たり前のように毎日行われている戦争、紛争、テロリストなどによるし、腹立たしい気持ちがいっぱいだ。神様仏様なんとかしてくれ。だけどそんな理由じゃなくても、近しい人の気は答える。本当はほとんどの死が自分とは無関係。おえ、無関係。